ウィ先生、今後画集出す予定ありますか？画集な、なんか正直ね、お声掛けはなくはないんだけど、前回の画集からね、あんまり絵が増えてないんだよな、正直な話。だからキンキンでは出さないけど、ストックがたまれば出そうかなって思ってるよ。結構仕事絵はいっぱい描いてるんですけど、最近趣味絵描けてないのがあって、からまあストックがたまればやろうかなって思ってるぐらいかな。ありがとう、気にしてくださって。何買ってくださるの？ありがとう。趣味絵描きてえよな。今年もどっかで夏休みチャレンジしようかな。夏休みチャレンジというのは、1ヶ月仕事をせずにワクワクするというチャレンジなんですけど、去年は失敗しまして、なんだかんだ仕事が続いちゃったり、鼓膜を破れたりして、なんだかんだね、休みがなかったんですけど、今年どっかで作ろうかな。でも人からさ、企業さんもそうですけど、書いてって言われたら嬉しくなっちゃうって、受けちゃうんだよな。もともと私は学生の頃から、まあ今も学生なんですけど、あんまり長期間休むの得意じゃなくて、なんか予定詰めまくっちゃってたんですよね。長期休みあるとちょっと向いてないのかもしれない。でも趣味絵描く時間欲しい。画集買います、ね、ありがとう。まだ出てないんです。ありがとう。いいと思ったら、高評価、グッドボタン、チャンネル登録お願いします。チュッ。